どうもトラベルプランナーの橋本です。今回は海外旅行出発の時のお悩みあるあるを旅のプロ目線で解説していきたいと思います。1、両替はどの方法がお得、いつ両替すべき、2、免税店は本当にお得なの、買うべきものは、3、現地の人のお土産はどのタイミングで買うべき、おすすめは、4、手荷物検査で没収されるものと注意すべき点は、5、海外旅行保険はいつ入るべき、どんなものを選ぶべき、6、空港には何時間前に到着すべき、列車やバスが天候上の都合で遅れた場合飛行機は待ってくれるの、以上6つについてお答えしていきたいと思います。では早速行ってみましょう。両替はどの方法がお得、いつ両替すべき。米ドルやユーロの場合は基本は日本での両替の方がレートは良いと言われています。米ドルやユーロを空港以外で両替するときにレートが良いと言われているのは外国屋などの金券ショップです。職場や自宅が近い場合は利用しましょう。もし外貨扱いの金券ショップがなくてもそこまで気にする必要はありません。金券ショップのレートが良いと言っても銀行と比べて1ドル1円くらいの違いしかないので、わざわざ電車代をかけてまで都内の金券ショップに行く必要はありません。またあまり大きな金額を両替するのもおすすめではありません。盗難に遭うリスクがあるからです。クレジットカードと現金を使い分けながら乗り切るのがおすすめです。ちなみに海外のクレジットカードはサインではなくてピンナンバー、つまり暗証番号を求められることが多いので注意しましょう。両替に関しては1本の動画でじっくり解説していますので、そちらもぜひ参照してください。2、免税店は本当にお得なの、買うべきものは。単刀直入に言うと物によってはお得です。特にお得なのはタバコ。ジャパンデューティーフリーのサイトがあるんですけども、そこで一番人気はタバコです。例えばウィンストンキャスターホワイトの5ミリは2021年現在定価は540円です。10個入りの1カートンであれば5400円、これが免税店ではなんと3500円になってますから約2000円、なんと 35% 引きで買えちゃいます。タバコ以外は正直物によるので判断が難しいです。例えばお酒、僕の好きなジャック・ニコルソンじゃなくてジャック・ダニエルの1リットルのボトルは免税店では3800円ですが、アマゾンでは3549円で販売されていました。一方で人気の日本酒獺祭は免税店では5200円、アマゾンでは5390円で販売されていました。こちらはほとんど変わりませんが免税店の方が少しお得です。ブランド品や化粧品も同様です。免税店だから必ず安いとは限りません。例えばクロエの香水を見てみたんですけど、アマゾンの方が安かったです。なので目当ての品があれば事前に日本での販売価格を知った上で免税店に行きましょう。ちなみに香水やお酒は液体物ですので乗り継ぎがある場合は原則的に没収されてしまいます。そのためお酒や香水を購入する場合は日本ではなくて乗り継ぎ地で購入するか 100ml 以下のものを選びましょう。3. 現地の人のお土産はどのタイミングで買うべき、おすすめは。お土産は基本スーツケースを預ける前に購入しておいて、スーツケースに入れてから搭乗手続きをしましょう。免税店でもお土産用のお菓子は売っているのですが、免税店で販売されてお菓子は高いのと、目的地に到着するまで自分で持っていないといけないので、免税店での購入するのは最後の手段と考えておくのが良いと思います。ちなみに僕が現地の方へのお土産としてよく選ぶのが文明堂のカステラです。これは高すぎず大きすぎずでちょうど良いサイズで見栄えがいいんですよね。カステラを選ぶ理由というのは、置物などよりも食べてなくなるものの方がもらう側にとっても都合がいいんじゃないかと思う考えと、基本カステラには外国人の方が食べ慣れてない食材が入ってないじゃないですか。カステラの材料って言っても砂糖と小麦粉と卵ですよね。まあ起源をたどれば元々はヨーロッパのお菓子なんですけど、あのカステラのふわふわ感は日本らしい技巧を凝らしたものなので万人受けするかなと思ってます。外国人の方ってあんことか味噌とか醤油とか海苔、こういったものが食べ慣れてないから得意じゃない方もいるのかなと思って、なるべくそういったものが入っているものはあえて避けてます。ちなみにチョコレートは海外の人全般に受けるんですけど、日本よりもチョコレートが美味しい国がたくさんあることと、暑い国だと溶けちゃうので、あまり仕事上のお土産としてチョコを持っていくことは多くはありません。もう少しカジュアルなケースで現地のガイドさんと仲良くなるために、事前にドラッグストアでキットカットのファミリーサイズを買っておいて現地で渡すことはあります。4. 手荷物検査で没収されるものと注意すべき点とは。日本の出国時の時にセキュリティチェックで没収される代表的なものは次の2つです。 1.100ml を超える液体物、 2. カッターなどの先の尖ったもの。1つ目の 100ml を超える液体物に関しては、例えばペットボトルの水はもちろん、日焼け止めなどクリーム状のものやジェル状のもの、スプレーに関しても 100ml を超えるものは没収されますので注意しましょう。 100ml を超えるものはスーツケースに入れておくか、 100ml 以下に収まるように小さな小分けのボトルに入れておいて、透明なビニール袋に入れておいてください。
ちなみに日本の国内線であればコーヒーやビール片手でも乗れちゃうので、国内線と国際線では全く違うことをしっかり覚えておきましょうね。2つ目、カッターなどの尖ったものですが爪切りなどは大丈夫です。でも折りたたみ傘やソムリエナイフなど小さくても先が尖ったものは凶器になり得るので押収される可能性があります。押収されるもの以外で注意すべきものはパソコンやタブレットなどの精密機械、それからアクセサリー、時計やベルトの金属、あとは厚底のブーツも検査対象になってしまいます。まずパソコンやタブレットなどリチウム電池内蔵の精密機械はスーツケースに預けることができませんので手荷物で持っていきましょう。そして手荷物検査の時に取り出す必要がありますので、カバンの奥底ではなく手前に入れておきましょう。そしてアクセサリー、時計やベルトなどは基本的に取り出しておく必要がありますので、あらかじめ1箇所にまとめておくとスマートです。最近はユニクロでベルトなしでもシルエットの綺麗なパンツが売られていますので、そういったものを持っていくと便利です。最後に靴に関してですが、日本では厚底ブーツや登山靴などは脱いで X 線に通すことが求められます。日本以外の国ではスニーカーやサンダルであっても脱ぐことを求められますので、着脱しやすい履物で空港に行くことをお勧めします。その他荷物検査で注意すべき点はこちらの動画でもまとめていますので、ぜひ参考になさってください。5. 海外旅行保険はいつ入るべき？どんなものを選ぶべき？少なくともご自宅を出られる前日までに入っておくことをお勧めします。当日空港で入ることもできるのですが、基本的には海外旅行保険は自宅を出発した時点から開始となりますので、万が一自宅から空港に行く途中で交通事故などのトラブルに遭ってしまってもその間は保証が出ます。そして今の時代どうしても気になるのがコロナに対する保証ですよね。ケースバイケースですが、現地でコロナウイルスにかかって帰れなくなった場合、治療費やホテルでの療養費は保険の対象となりますので、海外旅行保険は必ず入っていた方がいいです。できれば渡航先の入国条件が変更になった場合に備えて、出発前のキャンセルが余儀なくされた場合の旅行キャンセル保険、いわゆる旅行変更費用保証特約をつけてください。万が一渡航先や日本での感染者が増加して目的地が日本人の入国を受け付けなくなってしまった場合、キャンセル代金が保証される可能性があります。こういった保険はクレジットカードの保険には含まれていないので、保険会社あるいは旅行代理店に事前に頼んでおく方が良さそうです。ちなみにこの旅行変更費用保証特約はキャンセルせざるを得ない要因が発生する前までに加入していることが条件となりますので、旅行予約後すぐの加入をお勧めします。6. 空港には何時間前に到着すべき？列車やバスが天候上の理由で遅れたら飛行機は待ってくれる？残念ながら天候上の理由で列車やバスが遅れたとしても飛行機は待ってくれません。飛行機は容赦なく行ってしまいます。そのため電車やバスが遅れることを見越して空港には3時間前に到着していることをお勧めします。通常航空会社や旅行会社が求めているチェックイン時間は出発の2時間前です。デルタ航空やアメリカン航空などのアメリカ系航空会社では保安検査に時間をかけていますので、3時間前に空港に来ることを推奨しています。これを踏まえどの航空会社も3時間前に到着していればまず間違いはありません。ちなみに最終的なチェックインの締め切りは1時間前と覚えておきましょう。これを過ぎてしまうとアウトです。でも列車やバスが多少の遅れではなくて台風や雪で全く動かなかったらどうしますか？列車ならまだしも東京以外の方で九州や北海道の方が国内線で東京へ来てそれから海外へ出発する方はどうなってしまうのでしょうか？実は国内線が運休や欠航をして最終的に国内線の空港にたどり着けず間に合わなくても航空会社の責任はないので通常通りキャンセルチャージがかかってしまいます。日本の国内線が飛べなくても国際線は多少の雪や風でも運航することがあるんですね。一見どうしようもなく思える状況ですが、このような事態に備える3つの方法を紹介したいと思います。 1. 全て同じ航空会社あるいは提携のある航空会社の組み合わせで国内線を含めて海外旅行の予約をする。具体的な例を出しますと、大阪から東京乗り継ぎでロンドンに行く場合、日本の国内線も東京からの国際線も一つなぎで ANA で予約をしておくことです。これが例えば大阪から東京がジェットスター、東京からロンドンがブリティッシュエアウェイズと別々で予約するとなると、国内線と国際線の責任の所在が別々なので、ジェットスターが運休してしまって結果ブリティッシュエアウェイズに乗れなくても国際線のキャンセルチャージはかかってきてしまうんですね。日本の国内線含め東京
からの国際線も一つなぎで同じ航空会社あるいは提携している航空会社同士で予約しておけば、万が一日本の国内線が飛ばなくても国内線が飛ばなかったから国際線に乗れなかったという因果関係が明白なので、旅行代金の返金を受けられる可能性や、あるいはスピーディーに代替便を用意してくれる可能性があります。2、国際空港から離れてお住まいで天候が不安定な場合、出発前日までに空港付近に宿泊する。当日になって万が一国内線や新幹線が動かなくても動かない場合のリスクヘッジになりますよね。3、旅行事故緊急費用が含まれている海外旅行保険に入っておく。台風や雪で欠航にならなくても予定の便が大幅に遅れてしまうことは考えられます。天候による遅延や欠航は航空会社の免責事項なので、翌日にフライトに振り替えられたとしても当日のホテル代金が出るとは限りません。また現地で予定していたオプションに参加できず余計な出費がかさむ可能性もありますよね。そんな時の強い味方となるのが旅行事故緊急費用です。これもね、先ほどの旅行キャンセル保険と同様に、旅行事故緊急費用はクレジットカードに含まれていない保険なので注意してくださいね。旅行事故緊急費用に関しては別の動画でも詳しく述べていますので、知りたい方はこちらもチェックよろしくお願いします。はい、以上海外旅行の悩み、行く前のあるあるについて説明してきました。特にこのご時世不安はつきものですよね。でも僕は海外旅行に一回出かけてしまえば不安以上にやっぱり楽しいなっていう気持ちの方が勝るので、いろいろトラブルはありましたけど行って後悔した旅行っていうのは一度もないですね。海外旅行って不安と楽しさの振れ幅が大きいのが魅力の一つなのかもしれません。もし見ている方の中でこんな時どうすればいいのという出発前のお悩みがあればコメント欄でぜひ教えてください。100カ国以上旅した僕なりに返信をさせていただきます。あと個人的に免税店や海外の人へのお土産でこれ買ったらよかったよっていうものがあったら、ぜひコメント欄でシェアしていただけると嬉しいです。そしてこの動画が気に入ってくれたらいいねボタンを、最新の情報を見逃したくない方はチャンネル登録をお願いします。それでは次の動画でお会いしましょう。ちなみに現地に住む日本人に喜ばれたお土産はのりたまのふりかけとブルボンのお菓子です。地味ですが日本を感じる食べ物なのかもしれませんね。